それでは時間になりましたので始めさせていただきたいと思います。皆様本日は大変お忙しいところ東京会にご来館いただきまして誠にありがとうございます。また日頃より、日本ユニセフ協会並びにユニセフの、募金それから広報活動にいろいろな形でご支援いただいておりましてありがとうございます。本日進行を務めさせていただきます、私日本ユニセフ協会広報室の大塚と申します。どうぞよろしくお願いいたします。ユニセフはですね、昨年も例年に続きまして、5歳の誕生日を迎える子どもの率ですとか栄養状況、それから水、安全な水へのアクセスの状況などいろいろな面で子どもたち、世界の子どもたちの状況が平均値として改善されているということを、昨年発表することができました。皆様 のご支援のおかげもありますし開発途上国の現地の大人の方々ですとかいろんな努力の元になってそのような結果になることができました。ありがとうございました。しかしながらですね、年末なんですけれども一方で紛争の影響を受けている国で、生活している子ども何らかの形で、紛争下にある子どもたちの数が2億3000万人に上ってしまったということで、ユニセフは2014年を世界の子どもたちにとって大変厳しく、壊滅的な年だったという表現を使いまして、年末に、各報道機関などに発表させていただきました。で、その中でもですね、中央アフリカ共和国、こちらは2013年12月に、武力勢力間の戦闘が激化しまして、子どもたちが大変厳しい状況に置かれています。で、しかしながらですね、昨年でございましたけれども、休校になっていた、特に、武装勢力に占領されてしまっていた学校が、再開になって子どもたちが戻ってきたこと、それから、ポリオの予防接種なんですけれども、こちらも全国で大規模の支援活動をすることができたということで、子どもたちにとって明るいニュース、そして、我々日本ユニセフ協会ユニセフのスタッフにとって少しほっとした情報なども入っております。で、今日はまずお話に入る前に、1分余りのそういった、情報を動画で表しましたものを皆さんと一緒にご覧いただけたらと思います。それではよろしくお願いします。Le pays a connu des moments difficiles. Pendant ces moments de guerre, nos élèves étaient partis. L'école Nzangoya a été une base de ces rebelles. Ils se sont installés dans cette école. Ils se sont installés ici et...Quand on a fait le tour dans le magasin, vous avez vu qu'ils ont emporté tous les livres, ils ont emporté quelques tables bancs, et bref, ils ont détruit l'école. Et peu de temps après, lorsque la paix commence à revenir petit à petit, c'est en partant de là qu'on s'est dit, mais on ne va pas laisser nos enfants comme ça. Le pays dont l'école ne fonctionne pas, c'est un pays qui est voué à l'échec.Ces enfants constituent l'avenir du pays. Et on ne peut pas s'amuser, on ne peut pas blaguer avec l'avenir du pays. Il faut bien préparer ces enfants-là pour la relève de demain. Combien? Tu as trouvé combien? Qu'est-ce que tu as trouvé? Le verbe avoir. Maman, maman, maman. Je suis un petit peu plus grand que moi. Le maître, le.École a été faite au Gigi Tiso et Vimigan école Vigan Loa Kamadou Miso Tengante. Sans les enfants, il n'y a pas de pays, il n'y a pas de l'homme, il n'y a pas de développement. Parce que ces enfants-là sont des futurs cadres de demain. Oui, prenez bien les bras et les jambes. Encore!今ご覧になりましたように、少
しでも一人でもですね、多くの子どもたちが、子どもらしい生活、学校に通えるようにということで、子どもの保護に携わっております、小川良子、現地の、子どもの保護専門官による報告会を、今日皆様の前にさせていただきたいということで、催させていただきました。それでは発表に先立ちまして、小川専門官のプロフィールを簡単にご紹介させていただきます。東京都出身、民間企業に勤務後、イギリスに渡りまして国際開発および教育の修士を取得しました。2009年より、中央アジアのタジキスタンの日本大使館におきまして、政府開発援助の事業や、また日本の非政府組織 NGO の緊急援助や開発支援を日本国内の外務省で担当いたしました。その後、昨年の2月より、国連ボランティアとして中央アフリカ共和国ユニセフ事務所で子どもの保護の分野に従事しています。主に武装勢力に対して子どもを徴用させないための活動や、武力勢力から解放された子どもたちが家族や社会に戻るために必要な心身のケアに関連する、担当業務を行っております。それでは、小川さん、どうぞよろしくお願いいたします。皆様、今日はお忙しいところをお集まりいただきまして誠にありがとうございます。今ご紹介に預かりましたように、中央アフリカ共和国ユニセフ事務所で、子どもの保護の課に属して国連ボランティアとして勤務しております小川良子と申します。今回の、報告させていただく機会をいただきましたので、約60分間ぐらい、1時間ぐらい、こちらで、お話しさせていただきたいと思います。で、今の、中央アフリカ共和国の状況ですとか、紛争前から紛争後にどんなことが起こったか、それからユニセフの活動、特に私が子どもの保護課におりますので、その活動を少し掘り下げてご案内したいと思います。まず皆様、ここに来るまでに中央アフリカ共和国をご存知だった方っていらっしゃいますか？ありがとうございます。逆に今日来る前にGoogle でググったよっていう方がいらっしゃいますか？ありがとうございます。私もこの国連ボランティアの電話インタビューをする前にどこだろうと思ってググった土地なんですけれども、この今、ご覧いただけると思うんですけれども、中央アフリカ共和国、アフリカのもう本当にど真ん中にあるところです。で、そのまんまの名前、中央アフリカ共和国なんですけれども、人口が約480万人と言われています。で、首都がですね、バンギというんですけれども、この下の方、南の方でですね、コンゴ民主共和国にの川境があるんですけど、そこに川に接しているような形で首都があります。で、周辺国はチャド、カメルーン、コンゴ共和国、コンゴ民主共和国、南スーダンと接しています。で、これがですね、バンギの中心部、まさに中心部なんですけれども、こういった感じのところです。で、私今までにいろんな国に行かせていただいているんですけれども、この首都が今まで見た中で一番ちっちゃいです。で、これが中心部の街の様子ですね。中心部なので一応舗装道路があるんですけれども、脇道はこうやって水たまりが溜まっていて、土なんですけども、ちょっと埃っぽい感じです。で、こちらはですね、バギーからこう中心部から伸びる幹線道路なんですけども、昨年の5月にですね、バンギ市の教会が襲撃されたことに対して住民が怒ってですね、デモンストレーションを行ったんですね。で、私が当時住んでいた建物から見たものなんですけども、だって
ちょっと煙が見えると思うんですけれども、道路にですね、封鎖するためにタイヤとか木の枝とかを置いて火をつけて、これ住民のあの辺に住んでる人たちなんですけれども、こうやって封鎖しているんですね。これを当時アフリカ連合軍がいましたので、その人たちがこう来て、装甲車で来てこれをお掃除していくっていうような、そういった攻防が続いていました。この時は4日間自宅待機になりました。ここがユニセフ の事務所です。私が働いているところですね。で、これがユニセフの、右側がユニセフの建物なんですけれども、もう一つがゲストハウスっていう第二の事務所がありまして、そこで私の机はそちらにあるんですけど、ちょっと暗っぽいと思うんですけど、停電でよく停電が起きるので、こういった停電の時はあまりちょっとメールが見れないとかいうことによって、メインオフィスにずらずらみんなで行くっていう感じが状態が起きます。で、この右上の方はですね、バンキの北部の方、住宅地になっているところで、その辺になるともう舗装道路がなく、土道になります。で、道の脇にこういったキオスクみたいな木の枠でこう作ったお店を開いていたりします。で、左下の方はですね、バンギーの、南から、川を渡って、コンゴ民主共和国を望むという写真です。こちらはですね、バンギーの外、北部、すみません、東部の方ですね、村の様子です。またちょっと赤い、焼きレンガでこうお家を作っていて、そこにこう屋根は草というか干し草でこうやって重ねているようなお家が、一般的です。で、この、中央アフリカ共和国、紛争で今苦しんでいるんですけれども、紛争の前も相当の劣悪な、住環境でした。で、これはですね、例えばなんですけれども、中央アフリカ共和国と日本を比べたものです。例えば乳幼児死亡率、これは、赤ちゃんが生まれて12ヶ月後まで生きられるかどうかという率なんですけれども、例えば中央アフリカ共和国、紛争前で1000人中129人、100人中13人が生きられなかった。で、日本でいうと1000人中2人、日本はまあトップクラスに住環境がいいところですので、そういった違いがあります。で、次に妊産婦死亡率、こちらも、10万人中、お母さんが、妊娠中もしくは産後3ヶ月までに亡くなってしまう確率っていうのが10万人中890人、これは非常に最悪レベルの、世界でも最悪レベルの大きい数字です。それに対して日本は10万人中4人になっています。で、こちらも紛争前の数字ですね。例えば栄養失調の深刻な低体重の子どもが約3分の1、それから HIV エイズにかかっている、成人の割合が 7.8%、 これは中央アフリカ地域でも一番高い数字です。それから、安全な水、飲料水ですとか、使うにはこう適切なお水にしっかり、アクセスできる人たちというのは3分の2しかいなかった、3分の1が、できなかったということです。それから衛生施設というのは主にお手洗い、トイレなんですけれども、これも人口のまさに3分の2がアクセスできなかった、お手洗いがなかったということです。それから教育も、これがですね、約3分の1、子どものうち3分の1だけが小学校を卒業できた、小学校レベルの教育を完了できたということです。で、この数字すごく悪く見えるんですけども、実はこれは国際社会の、協力によって、その10年前からだいぶ良くなってこれになっています。で、紛争の経緯
今回の紛争の経緯をかなり詳しくするとですね、ちょっと私お見せしたいものがいっぱいあるので、時間内で終わらなくなってしまうので、ちょっと駆け足でいきたいと思うんですけども、今回の紛争、どのような流れで今に至っているのかっていうのをご案内します。まず2012年の12月、国の北部の方で初めての武装組織と、それから国の軍隊との衝突が起こります。でこの軍隊ですね、軍隊というほど その組織力というかこうはないのかもしれないんですが、そのセレーカという、武装集団の連合体というのがありまして、それがですね、だんだん北部から押し寄せてくる。で南の方にの、バンギに2013年の3月に到着します。で、それで、このセレカという武装集団がバンギを制圧しまして、その時のボジセ大統領を駆逐します。追い払ってしまって、その時の首領の、ミシェル・ジョトリアという人が大統領宣言を行います。でその後そのセレカの、政府のもと、各地で規模な戦闘が起こるんですけれども、2013年の8月には、西部のモサンゴアで大規模な戦闘が起こって、それを機に避難民が大量に発生します。で2013年の12月、これがこの紛争の中で最も暴力の応酬が激しくなった時点と言っているんですけれども、首都のバンギ、このセレカに対抗するもともとは自衛組織なんですけれども、アンチバラカという武装集団、それからもともとの大統領のボジセ大統領を支援する、人たちの、セレカに対する反撃が始まっていきます。このアンチバラカっていうのは地元の言語で、弾を弾くっていう、そのちょっとスピリチュアルな何でしょう、おまじないみたいな語風の意味があって、そういった名前をこう信じて、弾に当たっても死なないっていうのを信じながらやっているところで、アンチバラカっていうのが今度セレカと、それからセレカっていうのはイスラム教の、の信者が多いというふうに言われていたので、今度関係ないイスラム教住民まで攻撃するようになります。で、バンギの首都で死体がこう転がっているような状況になるぐらい最も激しい暴力の応酬が出されます。でこの時にユニセフは、L3 という緊急人道支援が必要な国の中でも最も重要だということで、レベル3という最長限のところまで上げまして、職員ですとか資金をより迅速に持っていけるようにしました。それから後でまたご案内しますけども、 RRM っていうのを採用します。これは緊急人道支援が一番必要なところに、物資を迅速に持っていくためのシステムです。それからその時に、フランス軍、アフリカ連合軍が導入されていきます。中央アフリカ共和国は、元の宗主国がフランスなので、関係が深いということでフランス軍がやってきます。で、その後、セレカの政府がこうなし崩し的に崩れまして、その後に、暫定政府の大統領キャサリン・サンバ・パンザ氏が、選出されています。今の彼女が、大統領です。でその後2014年3月から4月で、いろんなところで暴力だとか戦闘が、起きます。でユニセフはその大量に発生した国内避難民のためのキャンプの中で仮設学校をやったり、それから水ですとかお手洗いの整備を始めています。それから周辺国に流れ出た、難民20万人にこの時点で達しています。でそのうちのマイノリティ、どんどんこうアンチバラカがだんだん跳躍していくようになると、今度イスラム系の住民が攻撃対象になりまして、マイノリティはイスラム教の住民、それから、他にもこう小規模の、
民族というかこうグループがありまして、そういう人たちがどんどん駆逐されていくようになってしまいます。その後、またバンギで、新しく戦闘が勃発して治安が悪化します。でこの時点で国内の学校の3分の2が閉鎖された状態です。ちょっと日本で考えづらいと思うんですけども、3分の2がもう閉まってしまって機能していないっていう非常に、まあ、危機的な状況になっています。で、今度2014年7月から9月は、そうですね、この戦闘戦争の中で、少なくとも277人の子どもが、重大な障害を負わされたり、それから74人が殺害されたということが確認されました。から、また武装勢力からユニセフが解放にこぎつけた子どもがこの時点で1300人です。で9月には国連の PKO ミッションミニスカといいますがが、現地に到着してオペレーションを開始します。その後、2014年10月から12月は、西部とか北部で、戦闘が激しく、ありまして、この2つの武装勢力がこういろんなところでぶつかっては戦闘を繰り広げて、そこにいる住民は殺されたり避難をしてまた移動したりというような状況が続きます。で紛争によって生まれたもの、起こってしまったことというのがやはりその何千人という人が亡くなったと言われていますが、この人数も人数すら分かってはいないんですね。で怪我をしたりする人、それからインフラ社会サービスの壊滅、学校とか病院がターゲットになる、襲われたり略奪をされたり、または武装組織の基地として使われたりするんですね。でそれとか水のパイプラインとか井戸とかも壊されるというような本当に基本的な社会サービス施設が壊されてしまう。それから今まで一緒に住んでた人たちが、ある時を境にこう戦って殺し合うようになったりということで、コミュニティ間の社会とか社会全体のこう不信感というのが広がります。それから先ほども言いましたが、国内避難民とか難民がこう大量にこう移動を始める状態になりました。でちょっと少しは離れるかもしれないですが、私が去年2月に現地に行った時には、この中央アフリカ共和国、国境を見たら第二のルワンダになるんじゃないかと言われていたんですね。というのはその時は、どちらかというと宗教間の争いにの構造に取られていたんですね。ただこれは今振り返ってみれば、その大虐殺という状態は避けられたのではないかと言われています。でどうして避けられたんだろうということで、理由を3点申し上げると、早い段階からこうなってしまうよという早い警鐘、国際社会、メディアのこう早い警鐘が行われたこと、それから、先ほどの宗教間の対立というよりかは、実はもっともっと複雑で、そんな二極化で単純化されるものではなかった。例えば時の、セレカという軍隊にもキリスト教徒はいたし、同じ、民族かどうかということがもしかしたら重要でだったのかもしれないし、そういったもっと政治的な意図が絡んでいたりということで、もっと複雑なものだったということです。それから、フランス軍、アフリカ連合軍、国連軍がこう現地に到着してある程度のコントロールができたのではないかと言われています。でこれがですね、バンギの空港の周りにできました国内避難民キャンプの様子です。一時期10万人いたと非常に広大な場所での避難民キャンプなんですけれども、こういった本当に木の枝と、プラスチックシートがあれば、それと段ボールとかそういうあり合わせのものでお家を作ってそこに暮らしています。国内避難民今の状況なんですけれども、国内避難民
というのは、戦闘だとか避難を強いられて国内の中でこう移動を余儀なくされた人たちで、難民というのは国境を越えて安全のためにこう逃げ出した人たちということなんですけども、今の時点で国内避難民43万人います。人口約480万人のうち43万人です。でさらに周辺国に逃げた、難民の方たちは42万人と言われています。で一番多くこう中央アフリカの、難民を受け入れているのはカメルーン、その次に北方のチャド、それから、コンゴ民主共和国、コンゴ共和国になります。で国内避難民キャンプっていうのがこうところどころに設営されて、みんながこうテントだとかで住んでいるんですけれども、その他に、ハイドインブッシュというというふうに言われるんですけど、茂み、ブッシュって茂みなんですね。ハイドインブッシュっていう、 こう人たちがいるんですね。で私も来た時ハイドインブッシュっていうふうに言われて何のことかちょっとイメージがつかなかったんですけど、茂みに隠れている人たち、これはもう本当に文字通り木の実木のまま、村が焼かれたりして走って逃げて周りの森だとかに逃げて何ヶ月もそこで、暮らしている。例えば食べ物はもう木の実とかそういうもの、虫とかそういうものを食べて、どこかの沼とか川で水を取って命をつなげているっていうような人たちです。で、国内で4万人はいると言われていますが、本当にこういった密林が茂っているような場所なので、こういったところに本当に掘ったて小屋を作って雨をしのいで生きている人たちが今もまだいるんです。で、こういう家族のこの人たちも村が焼かれてもう必死で子どもたちを連れて逃げて6ヶ月間、こういった、茂みの中で暮らしていた、ご家族です。これは去年の4月に、ボサンゴアという、バンキから北方に行ったところなんですけども、で撮った写真です。これは、イスラム教徒が多く住んでいた、町で、ここも激しくこうでしょう、もう焼かれてもうドアとかも取られてもう何もない状態にこう略奪されている状態です。こちらも、商業施設ですね、お店とかも全部こうやって略奪されていた状態でした。でこちらがですね、バンギの北方にあり、北部の方にあります、私が着任して2月3月あたりにまだあった、イスラム教徒がバンギの市内のイスラム教徒がこう北部のチャドがですね、イスラム教の方が多い国ですので、そちらに逃げようと北部に移動しようとするんですけども、その道を阻まれて、動けなくなってしまった状態の、避難民キャンプです。で、この女の子がいるんですけど、その右側に丘になってまして、そこからですね、アンチバラカという武装勢力が毎日のようにこう銃弾で攻撃してくるんですね。なのでこういったもう何でもいいから工夫とかで銃弾を防ぐようなバリケードを作っている状態です。でこの、イスラム教徒の方たち国連もですね、できれば避難した人たちは元の方ところに戻してあげたいっていうのが理想的な形なんですけども、ちょっとあまりに生命の危機、生命が危ないすぎるということで、北部の、ある土地にこの方たちを集団で移送するということになりました。これが去年の4月です。でこうやってこうカーゴにもう本当にみんなが乗って、で右側にいるのがアフリカ連合軍の兵士がこうやって守っている中でこうやって荷物を詰めて、こうやって、もう何台ものカーゴで2日間続けて北部の町に移動しました。
この移動している間も、アンチバラカに攻撃されて2人が亡くなっています。で、皆さんに、一つ、ある言葉をご紹介したいと思うんですけれども、ビルドバックベターという言葉があります。ご存知の方もいるかと思うんですけれども、より良い国への再建。中央アフリカ共和国は先ほども申し上げたように、紛争の前ですらもう本当に世界で最悪レベルの、環境でした。なので紛争で、さらに悪くはなっているので、その紛争前に戻すという考え方もあるかもしれないですが、それでは足りない。元の状態に戻っても、元の悪い状況に戻るだけ。なので、私たち人道支援関係者はこの危機の人道危機の中に機会を見出して、 それを信じて活動を続けていく。ただ元に戻すのではなくて、ビルドバックベターを目指しているということです。で、これをするためにこの2015年というのは非常に重要で、2014年に、ユニセフをはじめとする、国際機関 NGO、 それから、さまざまなドナーの方たちが積み上げてきた成果、これを2015年に拡大して続けていけるかどうかっていうのが、これからの中央アフリカ共和国の子どものためにすごく意味のある年になると思います。で、これからユニセフの活動についてお話ししたいと思います。で、先ほどですね、レベル3という緊急人道支援の中の一番のレベルに上げて、活動をしたというふうに申し上げたんですけど、でこのレベル3にすることで活動を、大幅に拡大しました。で、バンギの首都の事務所以外に地域事務所に5カ所、また新たに、一番こう人道危機上の、一番大変なところというポイントを定めて5カ所にまた、事務所を開設しました。それから、ラピッドリスポンスメカニズム、これは、人道支援が一番必要なところにいかに迅速に、物資を、配布するか、こういった、やり方を、採用して、この危機に対応しようと、することにしました。で、ユニセフ中央アフリカ共和国の活動分野、大まかに申し上げるとこの5つになります。ちょっと見づらかったら申し訳ないんですけども、まず先ほど言いました緊急物資配布ですね。緊急物資配布、ユニセフがカバーしているのが NFI と言われますノンフードアイテム。食料の方は WFP、世界食糧機関が行っているんですね。で、それ以外の、避難した先でどうしても必要な、石鹸だとか、バケツ、それからある程度の食器、お鍋、ブランケット、毛布だとか、そういったものを配布します。で、その他に例えばお手洗い、すごく重要なんですけども、仮設のお手洗いを作ったりというようなことをしています。それから子どもの保護、また後で、ご案内したいと思います。それから水衛生、それから、保健栄養から教育があります。で、緊急物資支援なんですけれども、先ほどから申し上げているラピッドリスポンスメカニズム、これは何か戦闘が地方で起きて、避難民がこう大量に出ているっていうような情報をキャッチした場合に、この情報をの正当性、本当に正しいのか嘘じゃないかっていうのを確かめるに行って、さらにそれが本当だとしたら、例えば、専門家、栄養とか、保健とか、こういった、緊急の専門家たちがチームを組んでその現場に行ってですね、一体どういう状況なのか、どういった物資が、
必要なのかっていうのを、分析をするんですね。その分析にも従って今度物資を、用意して持っていくっていうような流れになります。で、例えばここはですね、北部の、ボダというところなんですけども、ここもイスラム教徒の人たちがこう逃げられなくなって、もうここで一歩この外に出ると銃弾で殺されてしまうようなところなので、ここで逃げられなくなってしまったというところで、物資支援、それから水の配布も行っていました。これはそこの、避難民の、お家というかキャンプ、テントですね。でこうやって最も支援を必要とする人たちに、必要な物資を届けるようです。で、これは物資支援を物資配布をしている、ところです。バケツとか、例えばイスラム教徒の人はちょっとお茶とかをこう入れたりする夜間みたいのがあるんですけども、これが結構必須であったり、それからマラリアを予防するようなカヤであったり、そういったものを配布しています。で、この、左上の女性は配布したされた、毛布とか、を持っています。それから下はですね、お手洗いの設置をしています。で、次、水衛生なんですけれども、この水衛生、元からこうちゃんと、お手洗いとかが使えたり、水の供給ができたりっていうのがあまりなかったんですけれども、紛争でもう壊滅的にシステムが破壊されてしまって、さらにそういった施設が全くないところに大量の避難民が入っていくんですね。そこで、人々の生命を保つために一番必要なのって水になるんですね。で、さらにこの避難民キャンプにも入らない、茂みに隠れている人たち、こういった人たちはまた不衛生な、沼とか川からこう水を飲んだり使ったりしているんですね。で、これはですね、ある町の、避難民キャンプの横なんですけども、ちょっと不衛生な感じ、道端にもう何でもかんでもゴミが集積されていて、こういった状況に暮らしているんですけども、雨季には雨がたっぷり降ると、こういうゴミがもう水に溶け出して流れていくっていうような非常に不衛生な状況です。こちらは避難民キャンプのお家を建てている状況です。でもお家を建てるって言っても、この小枝木とこのなんかあり合わせの布だとかで立てているので、雨が降ればもうバーッと入ってきます。で、そういったところでは感染症も発生しますし、お手洗いもなければもうみんなどこでも子供なんかはしてしまうので、非常に不衛生な状況になります。で、先ほど申し上げたように水っていうのはもう生命維持に一番不可欠なもので、これを届けるのは一番、迅速にする必要があると。それから手洗いとか、手洗いをすることっていうのは下痢とかコレラなどの感染症を防ぐことにつながるんですね。で、マラリアは蚊が、媒体しますけれども、コレラとか下痢とかそういったものは水媒体で、非常に劣悪な環境の水でどんどん増えていくと言われていますの で、マラリアと下痢っていうのが中アフリカ共和国の子どもの、最大の死亡原因なので、この水衛生環境を整えるっていうのは非常に重要です。で、この写真は配給する水を準備しているところですね。こういったゴムみたいなところにこう大量の水を入れて、これごと運んでいくんです。で、下の方は避難民キャンプの、給水所です。次に保険なんですけども、先ほど、申し上げたかもしれないんですが、国の3分の1
の病院が閉鎖に追いやられた、略奪されたり攻撃されたり、お医者さんだとか医療関係者が逃げたりしたり してしまって機能しなくなってしまった。それからコールドチェーンっていうのがあるんですけれども、これはワクチンとか薬品だとかをこう低温の状態で運ぶシステムが保健医療では必須なんですけれども、こういったシステムも崩壊してしまった。それから HIV エイズの患者さんだとか妊産婦、それから予防接種っていうのは定期的にお医者さんに会って相談をしていかなければいけないんですけども、そういったケアができなくなってしまったとい もう本当に大打撃なんですけれども、そういった状態になってしまいました。これは去年の4月、ボサンゴアという町で、撮った写真です。ちょっと見えづらいんですけども、この床にですね、なんか散らばってるんですけども、これは注射器が略奪というか、もうなんかこう武装勢力がここに来てわーっと、散らかしていってしまった、破壊していってしまったものです。で結構最近のものだったので、ここは母子保健の病院だったんですけれども、こういった病院の関係 の書類をめちゃくちゃにされて、医療従事者も逃げ出してしまった状況でした。でこの保健すごくやることがたくさんあるんですけれども、まず予防接種、はしかとかポリオ予防接種をこう、子どもに、続けていくことが必要です。それからお医者さんがちゃんとに会えること、基本医療サービスがちゃんと受けられることというのが必要になってきます。それから、栄養失調時、非常に多いんですけれども、先ほど紛争前 34% いたと言いましたが、紛争で 40% に増えたという、研究結果が出ています。なので、こういった子たちに、迅速に対応しないと、その子たちの命に関わる状況です。それから妊産婦新生児医療、それからマラリアなどの感染症予防、蚊帳を配ったりするっていうのも非常に重要な活動です。では、ユニセフで支援をした病院で生まれた赤ちゃんとそのお母さんです。でこれはですね、ワクチン予防接種を受けている子ですね。すごく泣いちゃってますけども、この子たちは、栄養失調と診断されていて、ユニセフのプログラムで、栄養プログラムで支援されている子どもたちです。この家族は、蚊帳を受け取って、こういった、こういったところって大体家族一緒にみんなで寝るので、一家に1個か2個は蚊帳が必要で、それでマラリアを防ぐことができます。次に教育なんですけども、学校の閉鎖、紛争で半分以上が閉鎖に追いやられたと言われています。で、略奪、攻撃、それから放火なんかもされるんですが、国の3分の1の学校が、そういった状況に追いやられました。それから生徒、それから先生も自身が避難しなければいけなくなって学校に行けなくなってしまう。それから学校に行く間にも攻撃される場合がありますので、危なくて行けないとか、学校自体がターゲットになる可能性もありますので、こういった状況で教師も生徒もどちらも行けないような状況になってしまいました。で、ユニセフの対応は、まず避難民キャンプに、仮設学校を建設しました。でここではその避難民キャンプの中から元先生がいたりボランティアの方を募って、授業を再開し、それから、遊んだり他の子どもたちとこう、遊んだりすることのできるレクリエーションから必要であれば心理社会支援というのを行えるスペースを作っていきました。でさらに去年の11月からバックトゥースクールキャンペーンというのを始めました。これは避難民キャンプから元の場所に戻る人たちを考慮に入れていて、
そこで また学校に戻れるようにしたいということで、学校の再開の支援をしたり、学用品、ノートとか鉛筆とか、カバンとかを配布したり、学校舎、トイレの修繕を行いました。こちらは5割、あ、すみません、ヤロケという町の、仮設学校の様子です。ちょっと右上の方ですね、本当に枝となんかビニールシートでこう申し訳程度に作っているような場所なんですけども、ここで300人ぐらいの子どもたちが交代制で学んでいました。で、ちょっと左下ですね、見づらいかもしれないんですけども、床にですね、こういう Y 字の枝が作られているんですけども、これちょっと初めなんだろうと思ったんですけど、この Y 字のところに板を渡して椅子にするそうなんですね。で、椅子も机もないので、地べたに座るよりかはこういったところがいいだろうということで、地元の人たちが作ったということです。これが学校で学ぶ子どもたちです。子どもの保護、私が所属している、ところなんですけども、今、子どもの保護で、やっている、活動がいくつもあるんですけれども、大体5つの分野で活動をしています。少し見づらいかもしれないのですが、まず武装勢力に徴用された子どもの解放支援を行っています。それから、心理社会支援、心理社会支援というのは、この紛争の中で子どもたちは自らの暴力を受けたり、それから親しい人、親とか家族が目の前で殺されたり、怪我をしたりするのを見てしまったり、親から離れなければいけない状況になってしまったりという非常に難しい状況に置かれていますので、こういった子どもたちへの社会心理支援というのが非常に重要です。それからジェンダーに基づく暴力にの、被害者への、対応をしています。それから子どもの人権侵害モニタリングレポートというのがあるんですけれども、これはユニセフの責任で、どこでどの子どもが、こういった暴力にあって傷を負ったとか殺されてしまったとか、そういった一件一件を調査してレポートして、国際社会に知らしめるといった責任を持っています。また最後に保護者を失う離れた子どもたちの支援というのがあります。これは紛争でですね、避難民が大量にこういろんなところに動いていく、こういった状況だと親が殺されたりして保護者がいなくなってしまったり、それからもう大混乱の中での移動ですので、親がこちらに行ったけど子供もこっちに行ってしまったとか、そういった迷子って言ったらちょっと簡単な言い方になってしまうんですけれども、保護者のいない、子どもっていうのが非常に多くいるんですね。でこの子たちを元の家族のところにこうトレースして戻してあげる。でもしその家族がいないとか見つけるのが難しいのであれば、保護者の代わりになる親戚の人たちを探すとか、ホストファミリーを探すとか、そういった活動もしています。子ども兵士って一体何だろうということなんですけども、子ども兵士は一応ユニセフの考え方で18歳未満で武装勢力組織に徴用されている子どもということで、中アフリカ共和国で現在1万人以上いると言われています。で子ども兵士って皆さん、おそらく、イメージがですね、こう小さい体にこうマシンガン持たされてこう戦闘で、こう戦っているっていうイメージがもしかしたらあるかもしれないんですけども、確かにそういった子どもももちろんいるんですけれども、そういった以外に役割がたくさんありまして、例えば武装組織の基地の中で使用人みたいなことをしている、
料理をさせられたり、それから、まあ、雑用とかこうポーター、荷物持ちとかで働かされたり、それから特に小さい子になると敵地にですね、こう送られて向こうの状況を見てこいとか情報をつかんでこいっていうようなスパイとして使われたりするんですね。で、小さい子どもの方がより疑われないということで、そういう子たちが送られることがあります。また2014年でユニセフが、2400人以上の子どもたちを武装勢力から、解放することに成功したんですけれども、そのうちの、25% が女の子でした。で、こういった女の子たちは戦闘に使われることももちろんあるんですけれども、戦闘員ですとか、将校の妻とかガールフレンドとして性的搾取を強いられる場合も非常に多いです。それから徴用に至った理由っていうのがですね、この例えばこう村が焼かれて誘拐されてもう強制的に参加されたっていう子もいるんですが、実は自分から行く子もいるんですね。例えば自分の村がこう敵対する武装勢力にやられてしまったと、でリベンジ復讐としてその武装勢力より敵対する、武装勢力に参加しようと自分から行く子もたくさんいます。で、この武装勢力に徴用された子どもを解放して社会復帰するまでがユニセフの支援なんですけれども、これは一連の流れがあります。で、まず武装勢力との交渉糸口を見つけまして、交渉あってですね、その18歳未満の子どもたち、あなたたちは使ってるんじゃないですかっていうのを使ってはいけないし、それを知ってしまうと国際法にのっとってあなたは、罪になりますとか、そういったことをこう独特と説明していくんですね。で、それでちょっとおかしく聞こえるかもしれないんですが、ユニセフが武装勢力と会ってですね、その武装勢力 のトップの人たちにトレーニングをするんですね。人権について、子どもの権利について、独特とトレーニングを何回も何回もしていきます。で、それでですね、じゃあ18歳未満の子を使っていましたっていうふうになると、リストアップをしてもらいます。で、そのリストアップしてもらったものに基づいて、次回にユニセフと、パートナー団体のソーシャルワーカーが出向いてですね、その子たちに次回に会って聞き取り調査を行います。で、それで確かにこの子たちは使われていたというのが分かると、今度解放に向けての、手続きが行われます。で、解放までも長いんですけれども、子どもたちにとっては今度解放からまた社会復帰っていうのが非常に長い時間、子どもたちの中でも努力が非常に必要ですし、忍耐が非常に必要になります。で、まず、ユニセフが、行うのが、まず医療支援が必要であれば、怪我をしていること、そういった子たちにはまず、病院にこう搬送したりする。それから心理社会ケア、も行っています。それから教育に戻してあげる。それからちょっと大きくなっている子どもで職業訓練が必要っていう場合には、これから自分で食べていけるだけの手に職をつけるっていうことで、職業訓練も行っています。で、そのあとですね、家族がもし、残っていて、居場所が分かるのであれば、その家族に戻す。で、それから、いなければホストファミリーを探しということになります。で、医療支援で心理社会ケアですね。実は私が経験している中で、心理的トラウマを抱えている子どもたちへの医療支援っていうのは、
ユニセフとそれから WHO というのがメンタルヘルスクラスターというですね、メンタルヘルスを行う、グループを作って、調査をしているんですけれども、私たちが経験している中でその心理トラ的なこうトラウマを抱えている子たちはいるんですが、それが医療でこうお薬を使ったりというような非常に重大なそういったメンタルヘルスの、ケースに至っている場合は幸いにもありません。なのでカウンセリングですとか他の子たちとのこう遊んだり学校に戻ったりということで順々にこう社会復帰をこう取り戻していく中で心の傷を癒していくっていう状態を目指しています。この写真は解放され、武装勢力からリストアップされた、男の子にこのソーシャルワーカーが聞き取り調査を行っています。でこれが武装勢力から解放された子どもたちがリクリエーションでバスケットボール、バレーボールをしているんですね。でこの子たちはその武装勢力から解放された子どもたちだけで孤立させるして支援するのではなくて、コミュニティの子どもたちとあえて混ぜて遊んでいるようにしています。というのはまず武装勢力に使われていた子どもたちだけを集めて支援しているセンターだと逆に武装勢力から攻撃対象になりますし、コミュニティも嫌がるですね、この村を攻撃した武装勢力に使われていた子どもたちは敵じゃないかとかそういったことで、嫌がられる。それからこの子どもたちにとってもこうコミュニティの子たちともう混ざって遊ぶっていうことでどんどんこう社会復帰を促すということでユニセフは孤立させるのではなくてもうどんどんこう、統合していく、混ざっていくっていう方向で活動しています。でこちらはユニセフと提携 NGO がコミュニティのリーダーと話し合いをしているところです。武装解放された子どもたちをどうやって取り扱っていくかっていうことを話し合っています。でこの時私も言ったんですが、この日に実は武装勢力との、交渉、トレーニングを予定していたんですけれども、この時はそこに来る、武装勢力のトップの人がどっかで戦闘が始まってしまったということで、すっぽかされまして、その日は乗らなかったんです。なのでそういうことはもうたくさんあるんですけども、それでも諦めずに話し合えるところには飛んでいくっていうようなこう地道な活動が必要です。これはですね、ドラマ劇場型のこう心理社会支援っていうのをやっているんですね。子どもたちがなんかこう巻いて武装勢力の格好をして戦って、でも最終的に暴力ではなくて話し合って平和的に解決しましょうっていうようなストーリー立てになっているんですけども、こういう活動もしています。先ほどもちょっと触れたんですけども、次の心理社会ケアっていうのがあります。でこれはこの絵はですね、子どもが描いたボサノバというところで、チャイルドフレンドリースペース、子どもに優しい空間と言っているんですけれども、そこで子どもが描いた絵です。で、分かりになるか分からないんですが、ここはですね、家が燃やされているところ、でこちらは命乞いをしている人にこう銃弾で、人が殺されているところ、こちらは血のついた中で人が殺されているところ、こういったのを子どもたちが目撃しているんですね。で、こういった凄惨な暴力を体験したり目撃したりする、それから親だとか兄弟だとか親しい人を失う、それから離れざるを得ない
それから、まあ、住み慣れた場所から移動させられたりする劣悪な環境で、生活を強いられるというような、状況が実際に起こっています。で、日本でその朝起きて朝ごはん食べて学校に行って子供あのお友達と遊んでっていう本当に普通の子供時代っていうのがこの子たちには、全くない状況になっています。で、この子供に優しい空間ユニセフが、設立しているものなんですけれども、子供たちがですね避難民キャンプだとかで、全く、やることがなくてしているんですけども、こういった子たちがここに来れば安全に、お友達と遊べて、もし心配なことがあったら先生に相談できてっていう空間を作るってことがすごくあの意味のあることなんですね。で、それから、まあ、必要であればあのプライベートをちゃんと完備した個別心理ケアカウンセリングがあのできますし、それからこういうところであの保護者へ の, あの啓発、こういった子どもこのお子さんちょっとここに注意してくださいとか、あの、まあ、地域の情報だとかもあの連携収集できます。これは子どもの子どもに優しい空間で踊っている子たちです。もうあのここの中央アフリカ共和国の子ってもうリズム感がもう半端なくいいので、あの音楽が鳴り始めたらすぐに踊り出す。みんなで歌って踊ってあの楽しそうに踊るっていうのが普通にある状況です。これは、中学生くらいの女の子たちの、劇場型カウンセリング、劇場型心理社会ケアの一環で、劇をしている子たちです。で、最後に、ジェンダーに基づく暴力。このジェンダーに基づく暴力っていうのは、例えばレイプなどの性暴力、それから家庭内暴力、それから家庭内暴力ももちろん、あの、何でしょう。暴力もありますが、その口で言うあの精神的な、暴力っていうのも全て含みます。で、ジェンダーに基づく暴力っていうのはこの紛争で非常に増えているんですね。で、武装勢力がこう戦争などを攻撃する際にその相手に一番精神的なダメージを受けさせるっていうのがその性暴力、レイプを行うこと、それから、もう本当に大量の知らない人たちで一緒に住んでいる避難民キャンプでもこういった治安が悪化することによって、ジェンダーに基づく暴力が増えています。それから、コミュニティが崩壊してこう、まあ、国全体のこう治安が悪化、それから、まあ、コミュニティでの助け合いがない中でそのジェンダーに基づく暴力が、増加していると言われています。で、このジェンダーに基づく暴力で、あのユニセフが把握しているのは氷山の一角だと言われています。というのはその被害者が例えば武装勢力にこう暴力を受けた場合に報復されるあの恐れからこう、まあ、自分から言い出せない、それから社会的にあの自分が被害者だと知られたらなんか差別を受けるんではないかということであの報告できない、それからそういった支援があることすら知らないというような状況であの報告ほとんどの方ができていないんじゃないかと言われています。で、この状況でユニセフはどうやってそれを乗り越えていくかというのを日々考えています。これは避難民キャンプで、ユニセフが、パートナー団体パートナーの NGO と行っている女性のソーシャルワーカーがいて、プライベートを確保してあの相談に来れる、場所です。で、中に女性が座っているんですけども、ちょっと見づらいですけども、こういった、小屋をこう各地に建てて、行っています。で、もちろん例えば、暴力を受けたりした場合の医療が必要な際の支援、それから心理ケア、それから、法的なサポートもしています。ここで一番大事なのが先ほど、申し上げたようなこうプライバシーとか個人情報を必ず確保するっていうふうに信じてもらえないと来てくれないんですね。なのでそういった信頼関係をどう築いていくかっていうのが課題になります。それから、この
ユニセフだけでこうやっていくと、もう全部に届くということは不可能に近いですので、コミュニティのこう人材をいかに引き出していくか、コミュニティのボランティアをこう育てて、ソーシャルワーカーとして育成していくと。で、いろんなこうお宅に訪問して、なんか問題ないですかっていう、こう、地道ですけれども、こういった個別訪問だとかも行っています。それから女性同士でこう助け合っていけるような女性の会っていうのをコミュニティで設立したりしているところもあります。で、今までお話ししてきたような、ユニセフの活動なんですけれども、課題が大きく分けて3点あります。まず治安ですね。治安がですね、非常に悪い。例えば緊急物資支援を届ける際にも、道路でこう武装勢力が待っていて、その物資がある車はもちろん狙われますので、その武装勢力がこの車両を狙って、襲撃してくる。それから最近、1月から、多発しているんですけれども、人道支援関係者への、誘拐というのも起きています。それから、こういった戦闘で PKO の兵士2名を含む人道支援関係者18名がすでにこの紛争で亡くなっています。それから次に劣悪な道路環境、中アフリカ共和国って大体規模がフランスと同じくらいなんですけども、舗装された道路は 700km だけなんですね。先ほどの首都の写真でもあったんですけども、ちょっと中心から離れるともう土道でボコボコのところなんですね。で、最後に資金不足となっています。で、こちらの写真は私の同僚の、専門家なんですけども、彼が車で、出張に行く際も、後ろに見える、PKO の装甲車で、エスコートしてもらわないと、移動ができないような状況になっています。で、こちらは道の状況です。中心部から北部に向かう、道。これが道があればこれで済みますが、ないところにもやっぱり茂みに隠れていたりする人たちもいますので、そういった人たちに、物資を届けるには、この横道に入っていかなければいけない場合っていうのもあります。で、この深刻な資金不足っていうのがありまして、この中アフリカ共和国って、L3 としてシリアとかエボラ河川国だとか、ウクライナ、ガザとか、そういった人道危機に匹敵する人道危機なんですけれども、一方でこの危機って静かな人道危機、忘れ去られた人道危機と言われています。で、注目が集まりづらいっていうのもあります。それからドナー国の資金難という問題もあるかと思います。で、例えば2014年の1月にユニセフがこの活動を行うにあたって8100万メドルが必要だと、国際的なアピールを行ったんですけれども、2014年の末までに、集めることができたのはそのうちの 47% だけでした。で、この2015年にこの資金難が続いていくと、これまで私たちがしてきた活動っていうのは縮小せざるを得なくなってしまう。まだまだ、支援しなければいけない子どもたちはたくさんいるのですが、それが難しくなってきてしまいます。で、2015年子どもたちは、何に希望を見出すのか。で、2015年の3月に、政治的なこう意見のこう何でしょう、交換会っていうバンキフォーラムっていうのが開催されます。で、その時に国の将来について政策を話し合う場になるので、そこに子どもの意見、子どもの立場としてのこの国の政策に反映させることが必要ではないかということで、ユニセフは子どもの意見をこうそのバンキフォーラムに持ち込むために、子どもフォーラムっていうのを3月13から14日に予定しています。
でそこに持ち込むための子どもの、意見をですね、今各地に行ってワークショップで集めているんですね。でこれがワークショップの様子なんですけれども、こうやって人型を、紙の上に書きまして、この紙の人型にですね、例えば紛争で見たものっていうのを目から書くんですね。紛争で聞いたもの、それから紛争で感じたこと、紛争で行けなくなったところ、行ったところ、そういったことを、子どもたちの経験を、こう出してもらうためのワークショップを行いました。で、このワークショップの一番最後で、あなたは何が欲しいっていうのを書いてもらいますね、一人一人。で、一番多く、言われたのが、平和が欲しいということでした。それから、安全な場所が欲しい、施設の整った学校に行きたい、それから、男の子も女の子も平等に行けるような学校に行きたい、それから子どもの権利を尊重してほしいとか、子ども同士で話し合ったりできるような場を設けてほしいとか、職業訓練が欲しいとか、そういった意見が聞かれました。今もまだワークショップは続いているので、これからもどんどん新しい意見が出てくると思います。でこの子たちのこのお願いなんですけど、ちょっとフランス語なので読みづらいかもしれないんですけど、この左側の子はですね、ユニセフが子どもたちに、ノートをくれるようにということです。真ん中の子は、学校の査察官になりたいそうです。で右側の子は自分の人生にこう責任が持てるようにしたいと、非常に哲学的なことを書いてあります。この女の子は大きくなったら素敵なレディーになりたいと書いています。で、中央アフリカ共和国は子どもたちにとって最も生きるのが難しくて、危なく危険な場所で、生命を保つのにも困難な場所です。もともとから先ほども申し上げたように劣悪な環境でしたが、その紛争で多くのものが壊されてしまいました。学校だとか、病院を壊すのは、手榴弾とかでこう破壊してしまえば一瞬で済むんですけれども、立て直すのには、地道な努力と何年もの、期間、日数が必要です。でも、ちょっとこの状況を見ていると、なんかこう希望がないようにこう少し見えてきてしまうんですけれども、私が現場で活動する中で一番強く感じることっていうのは、子どもは実はもしかしたら一番強い存在なのかもしれないなということなんですね。でユニセフは子ども、女性をこうへの支援を理念に活動している組織ですので、子どもっていうのは弱いし、私たちが助けて守ってあげなければならない、それは一方で真実だと思います。ただ、一方で、こういった、何でしょう、本当にひどい暴力をこう見たり、体験したりしている中で、彼らがもしかしたら一番 そこから立ち直ったり、相手を許していったり、それからまた夢を見てこう前を向いていくっていう存在としては一番こう強い存在なのかなと思います。で例えばこの子たちみたいに、私がもしこの子たちの状況だったらこんな風にちょっと笑える自信があまりないんですけども、この子たちは、私がここに行って写真を撮ろうとするとニコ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 して来てくれるですね。でもしかしたらこうやって人道支援関係者として働いている私たち、それから皆さんのように支援する人たちにとって、この子たちがもしかしたら励ましとか未来の希望を、教えてくれているのかもしれないなと思うんですね。で、ユニセフは2015年もこの、ニコニコと笑顔で夢を
語ってくれた子どもたちのバック、ビルドバックベターを支援していきたいと思っています。私の他は以上です。ありがとうございます。